しょっちゃん、りっちゃん、エサレサヨチャンネル2017始まるよはーい、皆さんこんにちは。しょっちゃん、りっちゃん、エサレサヨチャンネル、今日はじゃん、パンのクイズです。だけどみんな開けないとダメだから。ね、これテープが貼ってあるからダメだよ。あと割れちゃうよ。割れちゃう。これどういうのだったかな。うわー。これいいんでしょ？あ、次でこれ誰よ。わかんない。俺はピザ。俺はピザ。さっきのはここの時やパンスクイーズ BC 全5種類。はい、ちょっちゃんが出たのはカレーパンかな？しんちゃん開けた？りっちゃんはママは大好きな UFO キャッチャーのメロンパン。せっちゃんはアンパンです。じゃあちょっと開けてみよう。かわいいよね。これカレーパン？いちごジャムパン？カレーパンだよ。違う、カレーパン違う、丸よ。え、やるか。いちごジャムパンかも、これ。そうなの？焦がす。え、違うもこもこだよ。あ、本当だ。いちごジャムパンのカレーパン。ううわー。怖っ。なんて？怖っ。これ。どれ？カレーパンじゃなくて。ね、柔らかい。だってキラキラいらないでしょ？うん、りっちゃんも、ね。欲しい、私。私、朝ごはんにメロンパン食べて。びっくりしたこのキラキラ朝ごはんに食べるのこれごっくりしたら倒れるよ、ボタン。あ、変なことになるよ。キラキラ。あ、いけらー。あー、りっちゃんのメロンパンすごい。あ、これカラフルじゃないね。チョココロネ、カレーパン、いちごジャムパン、メロンパン、あんパン。りっちゃんはりっちゃん欲しかったメロンパン出た。わ、あ、どういう意味？匂いが変。ゴムみたい。そう。あと臭い。あれと同じ。チョコレートの匂いがする。何が？私ね、メロンパンでね。これ何？ね、ほらペタペタってる。ね、ここペタペタ。あ、これ引っ張るの？丸引っ張ったらダメ、引っ張ったらダメ。枝豆。あ、出ちゃった、どうしよう、出ちゃった。どうしよう。あ、いいこと考えた。戻った。戻ってない。出てきて、出てダメじゃない？はい、戻ったほら、元に戻った。見して見して。ほら、元に戻った。取っていいよ、お父さん、私ちっかな。ちゃい思ったより。チョコレートの匂いするよ。そうなの？ママこれいちごジャムだ。ほらこれは私カレーパンかと思った。確かにいいかな、カレーパンになってるけど、これ。アンパン。アンパンマン。チョコレートの匂いしない？アンパンマン。飛び出た。しないじゃん。嘘じゃん。するしチョコレートの匂い。ほら、ほら。りっちゃんはパンの中で。何これ？開けるの？いや、あとはこれは誰？これあっちの。あ、それりっちゃんのこっちにして。これりっちゃん。返しなさいじゃない。ほら、しゅんちゃんから。これは？なんでりっちゃんのだ。これはせっちゃん？これあ、せっちゃん2匹出たの。あっちのだよ。なんでさっきこれなかった？私これの他になんかキティちゃんはキティちゃんはキティちゃんはキーちゃんって何？ちょっと待って、それ一匹のちっちゃい。違うよ、せっちゃんにくれたんだよ。違うよ、そっちゃんにじゃありっちゃんにくれるって言った。あと今喧嘩しちゃダメ。喧嘩しちゃダメ。キティちゃんもいないよ。ああれ？喧嘩しちゃダメよ。これすればいいじゃん。喧嘩しないで。せっちゃん何してんの？ついてんの？あれ、せっちゃんこれなんかキティちゃん持ってたよね。どこやった？これは母に取ってもらって。車？せっちゃんねんねしてたじゃん、車の中で。なんかその時キティちゃんが落ちたって言ってた。落ちたの？落ちたって。それで帰った時にキティちゃんがいない。お布団のとこに落ちたの？あ、ポップコーンの中に入ったとか。入ってない。ママ、ほら見て、このジャム。ねえ、今思ったら、ちょっちゃん、これマイクって英語で書いてるでしょ。そっちサニーって書いてる。影に？ミーって書いてある。ミー。
書いてるよ。に待て。じゃないよ、いだもん。そっか、ママ英語読めんのかな。C って書いてる。じゃあこれ C じゃん。おいちゃん。じゃあこれ C じサリーだね、これはね。ゃん。あ、サリー。また出た。もう一回入れて。もう一回入れて。枝豆。メロンパンから枝豆。開けていいよ。このジャムを全部これの直しママこれの直し方ね。ジャムが全部出た場合、ジャムをここにジャムを刺す。ちょうどいいよ。味ですか？あ、これリカちゃん人形で使える。スクイーズがいっぱいだ。クイズまだあったはず。スクイーズこれこのなんだっけ。これもっとどっかあったよね。スティッチとかも。あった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 。ここってある場所。本当？見つけたらスクイズここに集めといて。これ全部落ち込んだらどうなるの？全部落ち込んだらただのパン。ただのパン。違う遊びになっちゃった。これメルちゃんかリカちゃん人形でできる。いいこと発明した。私ジャムが出た時これを刺す。貸して。戻る。これも何？ビって出したら出るやつ？違うね。もうそのまま。違うよ。なんだっけ、サンドイッチもあったじゃん、スクイズのさ。あれ重すぎた。で私たちみかん取ろうとしたら。ね、今度また探しに行こなぜかこれが。う。フレスポのゲームセンターとかさ、周りが緑くなる。フレスポのゲームセンターとかいっぱいありそうじゃない？けどさ、今日とこの本がさ、うんいっぱいあったじゃん。でもさ、フレスポの方あ、がわかった。取りやすい。天文館のガシャポンの場所があるじゃん。あそこにある。違う違う違う、UFO キャッチャーはいっぱいのスクイズいっぱいのとこ探しに行こう。ね、天文館のあそこだって天文館もいっぱいあったよね。イオンイオ行こンとかいっぱいある。う。イオンで明日ゲームする時間ないと思う。だって電車行くからね。モードかと。初詣。初詣じゃないね。初詣だって言ったじゃんもう。ね神社にさ何回行った？明日で2、3カ所目。三社参り。あ、違うよ。おて6回目。違うよ、お寺行ったでしょ。で照国神社行ったでしょ。で照国神社1日目は忙しかった、人が多すぎて参拝できなかったからあと新田八幡行ったでしょ。でまた照国神社行ったでしょ。で3社もあるからほら見て魔女の子気分。皆さんまた買ってみてください。バイバイ。ペットボタンもよろしくね。バイバイ。チャンネル登録お願いします。バイバイ。チャンネル登録よろしくね。また見てね。バイバイ。